のコーナーエリアにボールがあります。厚川が蹴ります。沼津は少しこうチャンスが出てきました。18分を経過しました。1点追っています。ファーサイドヘディング決まりました。あ、同点ゴールが生まれました。両チームともそのコーナーからの得点ということで1対1になりました。前澤が決めました。なかなかその前澤選手、その守備の意識のことも話をしていながらやっぱりゴールを狙っていくんだということをまあ話していました。見事にこのセットプレーからヘディングシュート決めることはね、あ、この笑顔ですね、素晴らしいですね。